僕はずっと忘れられていたんだ。この町のみんなから、いや、この世界から。でもチョコボ、君のおかげでようやく全ての力を取り戻すことができたよ。さあ、この町にかかった豪客の呪いを解いてあげよう。さあ、この羽を受け取って。僕の羽は世界を浄化する時忘れの呪いに封じ込められた全ての記憶を解放する。もっと思い出して。大切な人のこと、楽しかった記憶、綺麗な景色、あったかい思い出。さあ、この羽を受け取って。頭がどんどん冴えてゆく。いろんなことを思い出せそうだよ。おう、思い出した、思い出したぞ。ムート、俺たちの可愛い息子、あの子の輝くような笑顔を。そうよ、あの子は私たちの宝物。ムート、ムート、どっと思い出すぞ。ラファエロ、本当にありがとう。ラファエロはきっとこの町に現れた救世主なのさ。騙されるな。あいつは救世主なんかじゃない。あなたは、思い出したわ。お姉ちゃん、クロマお姉ちゃんね。会いたかったわ、お姉ちゃん、お姉ちゃん。クロマ、それが私の名前。そうよ、クロマお姉ちゃん。シロマ、私の妹。そうか、そうだったのか。私の心の奥でずっと聞きたかった声があった。ずっと求め続けていた面影があった。シロマ、それがお前だったんだ。お姉ちゃん。シロマ、聞いてくれ。私は決着をつけなければならないんだ。私の心の中で救っていた激しい怒り、そして憎しみ、その意味が今ようやくわかったよ。この町の記憶は取り戻しちゃいけなかったんだ。え、お姉ちゃん、どういう意味？あいつの顔を見ろ。よく気がついたな。そうだ、思い出は必ずしも美しいものばかりではない。お前たちが必死になって封じ込めていたこんな恐ろしい記憶もあるのだ。まさか。
出してもいい頃ではないか。記憶の奥底に封印されたこの私のことは、お前は破壊神。やはりそうだったのか。人々の横島なる心から生まれた暗黒の神。恐怖を喰らい暴走した我が闇の守護者、神獣ラファエロ。全ては最初から仕組まれていた。あいつラファエロに。そうだ、もっと思い出すんだ。もっと。まさか、まさか。我々はあの時全ての思いを捨てて破壊神を記憶の迷宮に封印したはず。その封印が溶けてしまったというのですか。迂闊でした。ラファエロが我々の記憶を解放していたのは全てこの破壊神の封印を解くためだったのですね。心の弱き者たちよ、私が一夜にして奪い去ったこの町の平穏を、私がもたらした恐怖、嘆きを、苦しみ、悲しみを、その記憶を手に入れることで私はかつての力を取り戻すことができ、全てを破壊する大いなる力を。ラファエロじゃないわ。誰かがラファエロを操ってるだけなの。お姉ちゃん、信じて。シロマ、まだわからないのか。見ろ、思い出したくない記憶を暴かれて苦しんでいる町の奴らを。苦しい、心が張り裂けそうだよ。俺たちのムートが破壊神の炎に焼かれて、やめて、やめて。私たちはどうなってもいい。だからムートだけは、こんな辛い記憶忘れたままの方がずっと幸せだった。それをお前たちが。悪魔、ラファエロの正体は恐ろしい悪魔だったんだよ。ラファエロ、そしてチョコボ、私はあんたたちを恨むよ。ここで私はお前を倒す。愚かな。お姉ちゃん、やめて、やめて。まだわからないのか。奴は破壊神なんだ。そんなはずないわ。だってラファエルは赤ちゃんだったのよ。それも奴の狙いなんだろう。無垢な赤ん坊のふりさえしてりゃ誰も疑わないだろうしな。違う、ラファエルはそんな子じゃない。チョコボ、お前も奴に利用されていたんだな。お前たちがこの閉ざされた地を訪れたのも予定調和だったってことさ。なんだって。さすがはクロマ、
護衛塔だ。この町が封印される直前、私は現世に一つだけ水仙のお宝を残したのだ。シロ、もう分かっただろう。まさか大いなる力。我が砦で浮遊女を生み出した暴走する闇のクリスタルの力、いつか必ずこの餌に食いつく愚かな人間が現れると首を長くして待っていたのだが、まさか50年前に餌に釣られた愚か者の孫が再び釣れるとはな。貴様みんな、ようやく分かっただろう。さあ、敵は目の前にいる。共に戦おう。やめて、やめて。おやおや、早速仲間割れかい。ラファエロ、シロマ、分かってくれ。私の力が及ばなかったせいで闇のクリスタルが暴走し、こんな化け物を生み出してしまった。私のせいでたくさんの人たちが犠牲になった。だからこの落とし前は私がつける。燃え尽きよ。Thank you.
無駄だ。感じるぞ、怒りを、悲しみを、絶望を。シロマ、お前の心の闇がこの私を強くするのだ。完全復活の日はすぐそこだ、チョコボ。私を起こしてくれてありがとう。お姉ちゃん、お姉ちゃん。シロマ、シロマ、しっかりするんだよ、シロマ。お姉ちゃん、熱がどんどん上がってるよ。チョコボ、ゲイル市長のところへ行こう。ラファエロを追いかけるためにはどうすればいいのか。ゲイル市長なら知っているはず。